はい、皆さんこんばんは、ドクロでございます。今日は4月16日、今午後5時14分でございます。非常に風が強いです。なんでこんな風が強い日の午後からもう夕暮れ時だというのに走り出しているかというと、今日札幌のリバーランドさんに行ってフロントとリアとタイヤ交換してまいりました。それの皮むきというか、慣らし運転がしたくてですね、走り出しております。自分の車にE51 前期型なんですけども、それにですねバイクを積んで行ったんですが、なんとそこに同じチームの V4 ツオさんがいましてですね、大変驚きました。 V4 ツオさん初乗り&タイヤ交換っていうマシンメンテナンスですね、すべて兼ねて朝の7時半から走ってたっていうんですから驚きですね。なぜか2時間で着いちゃってるのが不思議なんですけども、 V4 ツオさんのあのバイク確かワープ機能がついてたので1時間ぐらいワープしたんじゃないかなと思います。でタイヤなんですけども、一番安かったですねダンロップ、あれ銘柄何だったかな。いや痛いですよね、懐に3万円は。ただバイクのフロントとリアと合わせて工賃込みで3万円ちょいというのはもう破格かなという気がしています。オドメーター忘れてた。タイヤ使い始めが27,138、27,130でいいかな。自分のホームコースなんですが、冬期間除雪が入らないのでもう溶けてるかな。はい、では皮むきコース片道終了。もう全然ですね、ダンロップマーク消えることもフロントは特にないでしょう。リアはでは後半戦行ってみようか。はい、後半戦終了と。トードスマート2、タイ製、タイランド製、何年製だろうこれ。